早上好，我是まさし。今日も早朝から五条市西吉野町のあの梅を見に来ました。さあ行きましょう。そうば、あの辺ちょっと咲いてんな。ずっと紅梅ばっかり見てきたから白梅は珍しいな。梅の花、今日めっちゃ寒いわ。ちょっとだけ咲いてるな。上から見た梅も綺麗な。遠くにやけちょっとこう光ってしまう。これさっきの梅だね。この辺ちょっと咲いてるのかな。この辺咲いてるな。よし。なんか淡い色合いで綺麗な梅やな。もうちょっとやな。ここでも綺麗な。車。綺麗な。お、あっちには結構咲いてる。じゃん。一目。綺麗な。上行けば行くほど寒いからか花が少ないかな。これ見事やな。赤と白。おお、これも綺麗。すっごい色鮮やかや。白くて綺麗な。
面白いな、綺麗な。これも綺麗や。ちょっと逆光で見えにくいっていうのが、あれ赤いの綺麗な。ただ逆光か。ということは逆に行けば。上もやけど建物もすごいな。なんかこれ独特で、この緑、ちょっと書き換わった上でした。あ、ロマイが綺麗な。いい匂いする。上の方がする。ローバーめっちゃ綺麗な。ちょっと逆光か。今どこにおんねんいう感じ。この逆光やからな。逆光で撮っても見えんのだよ。めっちゃ綺麗。ここまでが咲いてね、パイメイファーやな。この辺綺麗じゃん。あ、手触れる。よいしょ。まあまあ、どうですか。こっちも白梅咲いてんねんけど、あったな。白梅な。ここは
見返り千本。あ、まあまあか。こけそう。あ、まあ、こうやってみたら、まあまあやな。咲いてるには咲いてる。あ、まやな。すごい色鮮やかやな。これ綺麗なぁ。